どうしてだろう。こんなに悲しい風景なのに。綺麗だね。美しい村だったのだろう。この地に眠る魂が今は安らいでいる証拠かもしれぬ。そうだといいんだが。ま、あながち間違っちゃいないかもな。ヨシュアたち、さっき言った俺の後輩たちが一度里帰りしているはずだ。それで安心したのかもしれん。そのヨシュアさんというのがリベールの若手遊撃士の一人、帝国出身みたいだね。そしてこのハーメル村の維持というわけですか。ああ、他にもいたがそいつはもういねえ。結社の執行者ナンバー2、検定と呼ばれた男だ。それはその名前サラから聞いたことがある。他の執行者もその名を口にしていたこともあったな。そんなところでつながっていたなんて。ハーメルの悲劇、14年前、村が焼き討ちにされ、住民のほとんどが亡くなった事件。実行犯はたちの悪い両兵崩れの犯罪者ども。そしてそいつらを使ったのは帝国軍の一部将校たちだった。え、なんだと。
任せるがよい。お待たせ。何をグズグズしてますの？待っていて差し上げますから、花を捧げてしまいなさい。あなたたちは？いや、そうだな。それでは慎んで捧げさせていただこう。この折れた剣はあいつのか？ええ、魔剣ケルンバイター、名士より授かったそうですが、もはや力は失われています。懐かしいですわね。剣帝レオンハルトか。めちゃくちゃ強かったみたいだね。あの火炎のお兄さんにも気に入られてたみたいだし。ええ、付き合いも長かったようですから。終わったようですわね。昨夜の件も含めて聞きたいことは山ほどある。だがここではやめておかないか。村の手前の広場あたり、あそこなら少々うるさくしても迷惑はかけねえだろう。いいでしょう、あなたも構いませんわね。別にいいよ、本命はまだ来てないし。そんじゃ行こっか。本命？何のことだろう。わからぬが、決着をつけるとしよう。単刀直入に問おう。この地の性質を破ってまで何をしようとするつもりだ？死者を悼む心と礼節を持ち合わせていると見受ける。なのになぜよりによってこんな場所を利用しているんだ？こういった里は別にここだけではありませんわ。帝国以外の辺境、野党風情に襲われて全滅した集落なども少なくありません。私の故郷のように。
どうでもいい話でしたわね。死者は死者だよ。そして聖者には聖者の生きる世界がある。生きてあがいて苦しんで刹那の喜びと安らぎを感じながら死んでいく世界がね。それじゃあ始めようか。ランディ兄がいないのはちょっと残念だったけど、妖精に永久遊撃士もいるし結構楽しめそうかな。赤い星座の軍用魔獣、そして敵機体の専用機体といったところか。ヴァンガード F2 スレイプニル、最新鋭の機体ですわ。私の剣技があれば無用ですが、少しは楽しませて差し上げます。数も互角か。いいだろう。俺たちが勝ったら話してもらうぞ。1年半の沈黙を破って結社が何をするつもりなのか。乗った。それじゃあ妖精、昨日の決着をつけようか。望むところ。灰の機動車に銃剣、アルゼイドの娘も参りますわよ。上等だ。かかってこいや小娘ども。いざ尋常に勝負。覚悟しやがれですわ。はっ。私の番だね。やっ。俺の番だな。そらよ。
しまいにしようぜ。相手が悪かったな。よし、掴んだ。やったね。精進あるのみだ。やったな。やったね。なかなかいいじゃん。さすが怪伝に至っただけはありますわね。そちらはそちらでさらに腕を上げたようだ。まだ届いてないか。銃剣も相当だし、学士のお兄さんの支援もいいけど、ねえ灰色のお兄さん、どうして本気を出さないのさ。させない。星座の狙撃兵か。クソが。もしかして敵対の他の大使というわけか。我が名は豪気のアイネス。音に聞こえしアルゼード流の後継者とまみえて光栄だ。魔球のエンネア。うちのデュバリーがお世話になったみたいね。子供扱いするんじゃありませんわ。それとアルゼイドの娘相手に礼儀など無用です。赤い星座の連隊長ガレス、お嬢のお供に推薦した。パパも心配性だよね。ま、それはともかく、改めて5対5、対戦相手も様子見みたいだし、とことんやり合おうか。まあいいでしょう。うまくいけば起動条件もクリアできそうですし。対戦相手、起動条件だと。はっ、もらったぜ。8組のアシカ。私たちもいます。参る。ほう、あら、ひなどりごときが。ブラックラビット、あなたがいましたか。久しぶりですね、神速の。アルティナ、クルタに言うなまで。ダメだ、下がっていろ。聞けません。あなたは言った、その先は自分で見つけろと。父と兄の剣に憧れ失望し、行き場を見失っていた自分に、
間違っているかもしれない。だがこれが僕の一歩先です。クルト君、命令違反は承知です。ですが有益な情報を入手したのでサポートに来ました。状況に応じて主体的に判断するのが特務活動という話でしたので。それはある。すみません教官、言いつけを破ってしまって。でも言いましたよね、君たちは君たちの7組がどういうものか見出すといいって。自信も確信もないけど3人で決めてここに来ました。君たち、なるほど、確かに7組だな。しかもリーンの言葉が全部ブーメランになってる。何を青臭く盛り上がってるんですの。楽しそうでいいじゃん。せっかくだからまとめて全員とやり合ってもよかったけど、これだけ場が温まってたらいけそうかな。おっと、イカした姉さん、妙なことはやめてくれよな。化け物みてえに強そうだが勝手な真似はさせねえぜ。面白い子がいるね。気候兵に乗ってるのに全然油断してないみたいだし。戦車よりは装甲が薄いって話だからな。昨日みたいにパンツァーファースト食らったらヤバいってのは分かってんだよ。その化け物みたいなチェーンソーもムザムザ食らうつもりはねえぞ。パパあたりが気に入りそうな子だけど、今は引っ込んでてくれないかな。てめえ、なんだ。以上みたいだね。結社の新規クロスベル独立国に貸与され、第五機甲師団を壊滅させた。エステルたちが戦ったやつの後継機か。司法の力なしでも動けんのかよ。見事成功だね。あとはどこまで機能が使えるかのテストですが。リン、行くんだね。ああ、こんなものを人里に出すわけにはいかない。分かった、頼む。久しぶりだね。まさか。来い、灰の騎士バリバール。おお、なんで勝手に。おいおい、どうなってやがるんだ。バリマール、リン君から呼ばれたの。うん、尋常ではない敵が現れたらしい。生徒たちもいるようだ。そなたらも行くといいだろう。
選ばれし者の働きですか。話には聞いてたがとんでもなさすぎだろう。あそこまでの機動性があるとは。ミハイル少佐、ランドルフ教官も。 TMP と両方軍に連絡。この場をお願いして総員現場に向かいましょう。なんだと。合点承知だ。あれはリーン教官の。灰の騎士、久しぶりですね。まさか演習地から飛んでくるとは。これが噂の鬼神だね。来ましたわね。ですが想定済みですわ。リーン、バリマールも。相手はクロスベル独立時に機甲師団を壊滅させた機体。くれぐれも気をつけるがよい。あ、ふん、久々の実戦だが尋常な相手ではなさそうだ。ああ、鬼神とも機甲兵とも違う奇妙な力の流れを感じる。まずは様子を探っていくぞ。承知。行くぞ。別格のようだな。とてつもない質量と装甲、それ以外にもあるみたいだね。どうしたら。結社が開発した合金クルダレゴン2ですが、ゼムリアストーンの太刀が通らないのは妙です。ああもう、さすがに相手が悪いでしょ。こんなデカブツに一気じゃ無理があるわよ。そうか、クルト君。クソが大丈夫か。ああ、だがクラクラしやがる。インパクトは外したから機体のダメージは軽いはずだ。不本意だが任せた。ぶちかましてこいや。もしかして。ああ、任せてくれ。おかしい、いくらなんでも硬すぎる。クロスベル独立騒ぎの時には超常的な力を振るったそうだが。うん、どうやら機体そのものに不可解な力の働きがあるようだ。なんとかして流れを立てれば。助け立ちします。の声、クルトか。クルト、下がれ。飛行兵のかなう相手じゃない。百も承知です。ですが見過ごすことはできない。幼き頃に育ったこの地を最悪から守るためにも、僕自身が前に踏み出すためにも、ヴァンダールの剣、
役立ててください。君は…これは…先日リンクと同じ。この感覚って…アークス2を返して。内戦の時にもあった。いや、その時よりも強いつながりを感じるな。うん、新しい7組の子たちまで。おいおい、たまげたな。小言は後だ。あのデカブツを無力化する。奇妙な力の流れを見極め、断ち切って刃を突き立てるぞ。了解です。僕の番だな。そこだ、もらった。さてと。行くぞ。行くぞ。
行こう。明日を切り開くために。まだまだこれからだ。よし、やったわ。各種ステータスアップです。やりやがったか。見事だ。うん、連携も良かった。新7組いいクラスみたいだね。なんですのその力は。うん、実験は終了か。ま、最初にしては上出来と言うべきかしら。そうだね、いいタイミングみたいだし。そこまでだぜシャーリー。あ、ランディ先輩来てくれたんですか。ああ、他の連中もこちらに駆けつけている。おいたは終わりだ。全員覚悟してもらおうか。生意気な。ちょっと食い足りなかったけど、またのお楽しみかな。今度はちゃんとやり合ってくれるよね、良平よ。何？なんだ、気づいてやがったか。いつの間に。あのおじさん。あのマーカ。なるほど、そちらの所属でしたか。久しぶりやな、クロウサギ。それに刀身の息子。そちらは6年ぶりくらいか。西風の旅団、なんでここにいやがる。それにあんたは。まさかここに関係者一同が集まるとはな。ジョーちゃんも久しぶりだ。相手できなくて悪かったな。ま、実験は終了したから別にいいけどね。それにしても本当に生きてたなんて。バルデルおじさんと相打ちになったのはこの目でちゃんと見たのにさ。まさか。3年前に亡くなったというフィーの育ての親。西風の旅団の団長か。西風の旅団長ルトガーだ。改めてよろしくな、新旧7組。それにフィー、随分と久しぶりだぜ。どうして。だって団長はあの時に。お墓だって作った。ゼノ、レオ、どういうこと。いや、別にお前を騙し取ったんとちゃうで。これにはいろいろと込み入った事情があってな。結果的にお前を置いて消えた理由の一つでもある。真の雇い主の要請で海援校と貴族連合に協力していたことも含めて。
あの内戦で西風の旅団が貴族勢力以外に雇われていた。まあ背はそんな伸びなかったが大きくなったもんだぜ。遊撃士もヤクザな商売だが良平家業よりは100倍マシだろう。市電の嬢ちゃんにはいつか礼を言っとかないとな。団長、本当に団長なんだ。どうして、一体何がどうなってるの。サラへの伝言は俺が預かっておこうじゃねえか。遊撃士協会としてもいろいろと話を聞いてみたいからな。こっちはギルドとことを構えるつもりはねえんだが、まあ今後はいろいろと動くつもりなんで挨拶だけはしておくぜ。団長、飛び降りた。いや、この音は。それではまるで紫色の鬼神。さすがは刀身のライバル。今度はちゃんと相手をしてよね。いいだろう。フィー、灰色の小僧もまたな。ほなな。せいぜい精進するがいい。敵同士で何を悠長な。相手にとって不足なしだ。ええ、次の開口が楽しみね。それでは失礼しますわ。第二文庫、それに遊撃士協会、幻影計画の奪還もようやく始まったばかりだ。我々と彼らの戦い、指をくわえて眺めていることね。あ、消えた。転移の術といったところか。フィー、その、何と言ったらいいかわからないけど。でもよかったな、お父さんと会うことができて。うん、団長を取り戻す。コウマ城でのゼノたちの言葉がまんまとは思わなかったけど、これで新たな目的ができた。成果としては十分。そうか。教官たち、ご無事ですか。イエス、7組も無事みたいだぜ。アッシュ、君も何をやっている。えい、先行するな。まずは周辺の警戒を。まだ始まったばかり。僕たちも気を引き締めないとね。ああ、
旧七組として、第二分校新七組としても。さっきは流したか。これは明白な命令違反だぞ。確かに君たちには自分たちで考えると言った。だが言ったはずだ、特務活動は昨日で終了したと。おまけに訓練からのエスケープと気候兵の私的な利用、正規の軍人なら軍法会議者だぞ。はい、反論できません。席は自分にあります。処分は一人にしていただけると。って、そうじゃないでしょ。責任は全員にあるかと。まあそのくらいにしておいてあげたら。我らもかつて命令違反は幾度もしてしまったからな。そうだね、トールズ本校が気候兵に襲われた時とか。教官、自分たちの正当性を主張するつもりはありませんが。ブーメランでしょうか。それはそれ、これはこれだ。教官である以上、生徒の独断専行を評価するわけにはいかない。今回は運が良かっただけで、次無事である保証がどこにある。それはおっしゃる通りです。ただまあ突入のタイミングは良かった。飛行兵登場の隙をついて女騎士たちを下がらせたこと、倒れたアッシュの安全確認と臨機応変な飛行兵の運用、授業と訓練の成果がちゃんと出ていたじゃないか。はあ。そしてクルト、スケたち本当に助かった。君ならではのバンダールの剣、しかと見届けさせてもらったよ。はい。訓練中に七組の連中とはぐれてここまで来ただと？そんな言い訳が通用すると思ってんのか？いや、野外訓練って道に迷ったら大変だよな。さあせん、次は気をつけるっす。ったく、七組の連中が抜け出すってんならともかく。そういや、誰からこの場所のことを聞いたんだ？と、八組の連中のフォローに戻らねえとな。そんじゃ教官、お疲れした。おい、たく、何を考えてるんだか。両兵を親父と相打ちになったはずの男か。一体どうなってやがるんだ。この匂い、建物の並び、やっぱり間違いなさそうだ。14年前のあの日、
どうやら本当に落とし前をつけられそうだぜ。あいつらの分か？はい、お兄ちゃんとお姉ちゃん、それにレンちゃんの分も。レンちゃん、レイベさんのことが大好きだったみたいだから、出発する前に約束したんです。そうか。いつかあいつら全員ここを訪ねられりゃいいんだが。これにて初手は終了。次の盤面はどんな風に進むのでしょう。ラウラ、フィ、エリオット、本当に世話になったな。アガットさんもありがとうございました。ま、なんとかサラの代わりができてよかったぜ。訪ねたかった場所にも行けたし、第二の活動なんかも確認できた。まあ、身内を預けとくにはちょいと危なっかしい学校だが。それは正直弁解の余地はねえな。もうアガットさん、私のことは大丈夫です。あんまり子供扱いしないでください。ああ、わかったわかった。修羅場をくぐってるって意味ではお前も相当なもんだからな。だが本当にヤバくなったら問答無用でこいつは連れて帰る。それだけは了解しといてくれ。ラブラブだね。だからこいつの両親と約束してんだったら。了解しました。自分たちも全力を尽くします。私も担任教官としてちゃんとサポートしますね。及ばずながら俺もな。我らもまたしばしの別れだな。うん、ちょっと残念だけど。でもそれぞれ目的もできた。またすぐに会えると思う。フィーはギルドの仕事をしながら西風の行方を追って、ラウラは各地の道場を回りつつ兆候を探るんだったな。僕も巡業旅行で各地の様子を確かめるつもりだしね。ドレックノール要塞といい、ちょっと心配な空気も流れてる。何かあったら連絡するよ。ああ、こっちもな。結社が再び動き始めたことや、あの巨大な神器、そして赤い星座に加えて西風の旅団まで動き始めている。どこで手に入れたか知らないけど、鬼神っぽいのまで持ち出してきたし、しかも結社と対立してるっぽい。正確には彼らを雇っている何らかの勢力なのだろうが、未だ見えぬ構図がありそうだ。うん、そのあたりに気をつけて情報収集をした方が良さそうだね。うん、すごいです。たく、ギルド顔負けの連携だね。で、こんなメンバーが他にもいるんだろう。教官も含めたら
あと7人いますね。はあ、それに引き換え、まだまだだな僕たちは。確かに少々経験値の差を感じます。いや、そんなことはないだろう。実際危ないところを助けてもらったわけだしね。気候兵を使ってリンのサポートもしてくれた。アークス2で全員つながっちゃったし。ヴァンダールの双剣術、それ以外もこの先が楽しみだ。同じ7組として今度まみえた時はよろしく頼む。あ、了解です。よろしくお願いします。アガットさんもどうか気をつけてください。古竜の時みたいに無茶したらダメですからね。いつの話をしてんだ。お前も体には気をつけろよ。へい、いつまで話している。帝国だ、そろそろ出発するぞ。良き成果であった。